地震の影響でですね、は作付けできないところが熊本に非常にたくさんありまして、で丹波無事でも家が被害を受けてとか、水路がダメでとか、そういうところは農機具が潰れてとかですね、いっぱいあって、でなんとかできるところはなんとかやろうということで、関われるところに全部関わって、必要なものを送りながら、自分も動きながら始めました。肉丸だったら、い。うん。肉とか、味のしっかりしたやつに合うんですよね。粒がしっかりしてて、で、丼、つゆを入れた丼とか、かき込むようなやつにぴったり合う品種です。で、日の光は、もうバランス型で、どんな料理にもすごく合って、西日本の農家さんに聞くと、大体もう日の光が一番うまいと言われる品種です。日の出前だけじゃなくて、熊本の、食べ物を食べることで、ちょっとまた熊本にも、思いを寄せてもらえたら嬉しいなと思います。ここですか？地震で植えれなかったんですよね。去年まで植えれなかったんですけど、今年からちょっと復活しようということで。もういろいろなケースがありますけどね、人で言うと10人ぐらいになるんですけど、1人は例えば散歩はもう無事だったん、機械は無事だったんですけど、大工をできる方で、で大工仕事が地震の影響でもう忙しくなって、もう田んぼはできないなと、そういう方もいらっしゃったし、機械も潰れて家も全壊して、で一緒に働いてた人、お父さんも亡くなられてみたいな方もいらっしゃったし、いつもお手伝いに来てくれてた親戚の人が来てくれないくてどうしようもないみたいな人もいらっしゃったし、いやー、大変だったですね。とりあえず、もう、でもあんま考えてなかったですね、その時は。いや、とにかくもう作業もたくさんあって、できるだけ限りもう、常にずっと動き続けてたような感じだったんで、今はですね、種をまいて、今苗を育ててる状況です。6月の初めに田植えをする予定です。で、ここはその家とはまた別で、吉牟田水源の水を、空気に触れないパイプで、つながってるやつなんで、すごく美味しいです。地下水たっぷりに育ってるので、すごく澄んだ味のお米になってるかなと思います。うん。